107回日本陸上選手権。107
希実選手の姿を捉えています。このヤンマースタジアム長居の中にあります室内練習場です。田中希実が出場する女子 1500m の決勝はこの後午後8時半頃から行われる予定です。その前にこの男子 3000m 障害の決勝をお伝えしていきます。東京オリンピックで7位入賞を果たしました三浦龍司が3連覇に挑戦ということになります。三浦はこの参加標準記録8分15秒をすでに突破しています。この今日のレースで3位以内に三浦は入りますと世界選手権ブダペストで行われる世界選手権代表内定です。三浦がどんな走りをするか、さらに上位表彰台争い、この選手が上がってくる注目者です。スターフィールド北口榛花の4回目です。